いやちゃん、ラジオですので、今日もやっていくんですけど、今日はね、これ、ペッカラムやっていきたいと思います。これ、画面がおかしい。ペッカラムやっていきたいと思います。ということで、行きましょう。今日はグラチャレ。そう、最近ね、生マルチやりすぎて、そう、マルチとかだとね、ちょっと、あまり勝ち越せない感じになってしまうので、ちょっと、グラチャレで勘弁勘弁という感じでね、一勝二敗のね、グラチャレをやっていきたいと思います。よろしく。まあ、これ今、新型のペッカラムですね。まあ、新型のって感じなんですけど、すげえゴレベやば。まあ、新しく生まれて、今、それで、昨日ぐらいかなから、ウィンレート、まあ、勝率ですね、が1位で、結構強いペッカラムになってます。で、タルババがね、加砲されてから、ペッカラムとか、ね、メガナイトラムってね、その、タルババ、なんだっけ、タルババがね、絶対マストで入ってたので、加砲されてからね、ちょっとラム系のデッキがね、死んでたんですけど、最近結構やっぱ復活してますね。トリトンですね。まあ、とりあえず、最初はザップとかね、ラムペッカ以外でこうやって回していって、で、相手がね、クロスとか立てるのを待って、呪文とかをね、裂いていくって感じですね。でこういうところに、ポイズンで削っていき、まあ、最初はね、序盤はね、やっぱそのクロスとか、あとテスラ、アーチャーで、結構、ペッカが守られてしまうので、あんまり出さないですね。あんまりペッカ出さない、序盤は。端前クロスされた時だけ、大きい受けがね、ペッカしかないので、出すって感じですね。よいしょ。はいはい、これ。で、ここは、まあ、真ん中目にトリトン出して、アイゴレの次にテスラとかアイスピぐらいしかね、受けがないので、そこら辺を切った後のこのトリトンが地味であると。あと、スケぐらいしかないですね、相手は。で、このスケ潰したら、相手はもうウッド、うん、テスラか。でね、そういう感じになるんですね。もうさ、このさ、ケツラムと被ったんだな、マジで。切れそう。まあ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 。これで多少はね、許容してあげて。よいしょ。頼むから、ファイボとか打たないで。よいしょ。とりあえず、こうね、被らないことを祈りながら、4襟のね、カードやっぱね、同時にね、出されるとね、もうペッカが間に合わなくなっちゃうんですよね。序盤に。なので、よいしょ。で、ケツラムとかをしていって、まあ、盤面にこういうね、まあ、トリトンとかやると割と安心して、端前クロスされても先にトリトンでタゲ取れるので、ケツラムとかがしやすいですね、という感じでこうやってポイズンとかで削っていきます。で、血液力は基本しないかな。あんまり、そのファイボに弱いので。よいしょ。で、こういうとこでペッカを出していくと。隠れろ、隠れろ、隠れろ。まあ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 。で、こういうとこで、よいしょ。ランも出していき、まあこのね、この強いベビドラとか、ラムがいるんで、よいしょ。オッケーオッケー。入っていく、入っていく。で、また、ここはちょっとクロスが来やすいようなターンなので、よいしょ。はい、いいですね。で、まあベビドラとかこういう感じで切っていって、また手元にね、ペッカが回り、よいしょ。で、また、ケツラムですね。よいしょ。で、いいよいいよ、いい感じ、いい感じ。で、これ、ファイボとかを切ったので、トリトンを場に出して、これ、ポイズンですね。よいしょ。まあ、相手は削り勝ちたいっていう感じですね。顔的には。なので、これ、ゴーストを出していき、アーチャー切ったんでね、この、アイゴレを手前に引き寄せられるので、このトリトン、ペッカの形。ここにファイボをもし打ってきたら、いや、先にベビドラ出すか。で、ここに、多分ゴーストがね、結構この、ペッカ竹取って先行してるゴーストがね、多分相手からしたらそこそこうざいんですよね。そう。なんで、こういうラムとかでね、また流してあげて、まあ、クロスが来ても、まあ、ポイズン対応できるよ、という感じで。よいしょ。頼むからファイボとか来ないでね。OK、OK。いけ!いけ!よっしゃいー !Thank you! 動けーって感じで、まあ、とりあえずね、とりあえずとりあえず。とりあえずいい感じですね。いや、やっぱ勝ち越したいんで、ちょっと欲が出ちゃいますね。いや、一勝目からそこそこ強いやつと当たるんだよな、マジで。よいしょ。最近やっぱグラチャレは強い人が多いですね。ほんとなんか、マジで9勝目以降ぐらいからね。ほんとなんか、プロか、プロのサブアカかみたいな。お前絶対サブアカだろ、みたいな
やつばっか引くんで、いやーこれも頼むから反応して、ちょっとエレキで寄せたからこれ反応するはず。オッケー、いいよ。これホグからのライト、相手端前ホグからのライトなんでやりすぎなんでね。これエリ多分ラム出して、相手今4エリ5エリぐらいですね。なんでここはスルーしてあげて、なんか来るかな。オッケー、でタワーチェーンもかかり、ドンと、はい、いいですね。でトルネーも切り、相手バルキリホグかな、バルキリホグかなって感じなので、まあ、とりあえず結合数ですね、ピーンと、してあげて、ここに1体ユニットを切らせたいですね。まあ、ファルチか、まあ、バルキリですかね。なので、そこにケツペッカ合わせていきます。あ、ナイト見えてたわ。ナイトホグですね。で、トリトン。で、よいしょ。よいしょ。で、まあ、ここでキング起動してあげて、逆サイなのでね、ペッカトリトンの形が作れると。これが強いですね。で、ここでユニットを足しちゃうとね、ライトの餌になっちゃう。抜かすなよ、抜かすなよ、抜かすなよ。分かってるな。分かってるな。OK、OK。で、ここら辺で、多分、来たー、引っ張るー。これが強いんだ。これが強い。で、ライト打った後なんで、ね、あとゴブリンぐらいしかないので、ラムとね、ラムの一発とザップでゴブリンは消えるので。OK。まあ、ここはもう折れるんで、打つ必要もないですね。折れる、行った瞬間に、ナイトしかないんだよ。この辺は、ラムが竹取って、耳残りのペッカが生きてるんで。ゴーストも足していき、いいよ。いいよ。よいしょ。タゲも変えていき、3くらいいけそう、3くらいいけそう。オッケー。これまたケツペッカーですね。もしも来たら、ここら辺にトリトン出してあげると。はい。やべ、アイス引っ張っちゃいそう。んぬ、オッケー。これでまあ、一発か、0発。オッケー。強えかどうでもいい。マジ最高っすね。とりあえず、ファルチはね、これ引っ張り防止された時にゴブリンとかで立ちされるんですよ。そうそうそう。そういう時のために、オッケーオッケー。ポイズンをあらかじめ打っていくと。で、次はまたホグが来るターンなので、相手が手札回ってね、ホグ回ってるんで、次こっちから守りのユニットを展開していくという感じですね。で、まぁ、こっちにペッカ出してあげたら相手はね、ホグ飛ばしにくいので、まぁ、来ても逆かなと。いう感じで、まぁ、キングに捨ててあげようかな。よいしょ、はい、終わりと。いやー、強え。まあ、それは加工されるわなって感じなんですけど。まあ、今の人技系のデッキには結構やっぱラムは必須、ラムじゃねえや。トリトン必須なね、感じですね、結構。やべ、声入ってるかな、ちゃんと。俺やばい。めっちゃマイクの逆向いて喋ってたかもしんない。結構、やばいやばい。ちょ、入ってなかったら、取り直した。入ってることにの、よろしく。こけー、とりあえずね、まあ、基本エレキか、ネクストにね、エレキか、手元にエレキか、なんだっけ、ベビドラがあったらね、初手ザップとかバシバシ切っちゃっていいですね。手札回して、アイスピュットってことは、まあ、ホグか、まあ、ロイジャイか、まあ、クロスかなという感じなので、ウッド見たら基本ね、キョスケはないんで、ケツストリートに出して大丈夫ですね。ケツストリートンの、その、デメリットとしてはね、キョスケとか始まり出された時、こうやって引っ張っちゃうんで、はいはいはい。やばいやばい。よいしょ。オッケーオッケー。まあ、これトルネで座れるぐらいか。うまいうまいうまい。あれ、ラムの起動って難しいんですよね、これ。地味に。よくできるなって感じなんですけど。え、全然全然ダメージ入んないじゃん。嘘でしょってぐらい入んなかった。どうしようかな、これな。マジユニットの切り方多分クエイクなんですよね。流行りで言うとクエイクなので、トリトン絶対温存からのですね、ロイジャーに対してトリトン当てたいので、トリトン絶対温存からのライトニングじゃないから、ちょっとあれがきついんですよね、ファルチェが。頑張って、頑張って、頑張って、序盤は耐えて、終盤形作って、ポイズンラムで削りに行きたいところですね。まあ、これダメだな。ケツペッカーよりはまだマシなんで、で、ケツラムはファルチにね、簡単に持っていかれやすいんで、まあ、今、タク的には、そうですね、これしかなかったかなっていう。で、まあ、もしここでロイジャー来ても、いい感じに、コワンチャンスケが来るのって、はい、引っ張る。オッケー。これはあれだな。ファルチェにポイズン打てば。
はあ、オッケーオッケーオッケー、めっちゃいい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 いいね、いいめっちゃいいめっちゃいい、え、なんでめっちゃ入ってるえ、なんでっつって、よいしょ、これケツペッカーできますね。これロイジャイ来てもトリトンで寄せれるので、はい、んー、よいしょ、あ、やべ、1マス1マス逆だった、よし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 、でこういった形を徐々に徐々に作っていき、ポイズンですね、よいしょ、この次出るタイミングでザップで、まあ、ちょっとだけ遅延をかけてあげて、もう一回ケツペッカーですね、よいしょ、 OKOK でまたポイズンでね削っていくと、この列ですね、覚えてください、あーやばい、オッケー、まあ抑えれるっちゃ抑えれると思うので、次ですね、ここはまあジュエリになるの待って、オッケーオッケー、よいしょ、オッケー、グッドゲーム、んこげーという感じで、まあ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 、まあ、いい感じでしたね。とりあえず、まあ、流行りのデッキではね、多分基本的に強くなってますね。そう、今、クロスが減っていて、クロスにはね、まあ、さっき出てきた、勝ったんですけど、多分、ペッカがそもそもクロスにきついので、まあ、若干クロスはきついんですけど、今、環境的にファルチェが強くて、で、ファルチェがね、ちょっと弱いのが施設なんですよね。だからファルチェクエイクがめちゃくちゃ流行ってるんですよ。今みたいに、ファルチェクエイクロイジャイとか、ファルチェ、まあ、ライトニングホグとかね、まあ、が流行っていて、ファルチェクエイクロイジャイってさすがにね、クロスの人はね、もうぶち切れて使わなくなるんですよね。だからクロスが今めちゃくちゃ減っていて、だからこういう多分逆にね、スキアイスピとかこういうゴブリンアイスピとかはね、受けが少なめ、ナイトだけみたいなデッキが増えてるので、多分ペッカがちょっと強いんじゃないかなっていう感じですね。はい、という感じで、やっぱりスキアイスピとかだけだとゴーストとかでね、やっぱ受けにくいので、ね、まあこういう感じのデッキ流行ってるから、まあ、このデッキがね、強いんじゃないかなという感じですね。まあ久々にこんな感じでデッキ紹介した気がするわ。なんか最近ずっと生マルチやってたんでね、またちょっといつものねスタイルにね戻していきながらね、まあトロ上がってグロ2桁とか もっとね上位に行ったらまた生マルチ再開しようかなと、しばらくお休みにしようかなという感じですね。生マルチやっぱりちょっとデッキ紹介してくれーっていう人がそこそこいたので、まあそっちの方もねやっていこうかなという感じでね、今ね毎日投稿してるんで、ね、もしよければ高評価チャンネル登録よろしくお願いします。ということでね、明日はキック戦あるんで、ぜひ楽しみにしてください。お疲れ様でした。ありがとうございます。バイバーイ。